ダイスによってハッチが出るか出ないか決まってたから。ネメシス3パン本当にきつい。なんかネメシス界隈ではやっぱ救助狩りの時にムチを当てるのが美味しいらしい。やっぱ普通のチェイスで当てるのって大変じゃん。で、一番簡単にムチを当てれるのってやっぱ救助狩りの時だから、救助狩りの時に感染をいかに増やせるか、簡単にが重要らしい。ネメシス界隈的にはで、こういう時に外したらチェイス飲まされちゃうなって時は、あまり狙わない、殴ります。そんなもの。いや、ネメシス界隈は存在するか分かんないけど、そうそうそう、なんか全部を3パンでやってると絶対通電しちゃうから、どこかでやっぱ普通に通常殴り殴りで殺すタイミングが必要ですね。どうしようかな、これ殴れそうだから殴るか。危なくないか、なんか感度がやべえ。ちょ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 、一釣りでめめとできた頃は良かった。ウルメメ、ウルメメ最強時代。一釣りするとめめんとができる。でもあれ良かったよね。なんかさ、その前のマッチでボコボコにされたとかあったら、ウルメメ炊けば次の試合気持ちよくなれるじゃん。あ、いい制度だったよな。おい、危ねえ。こういう時にムチを当ててレベルを上げていく、徐々に。なんか全部をムチでやるとしんどいかもね。で、ここで絶対チェイスするじゃん、彼は。彼はなんでイタチをバッコリ入れます。あれ、どこ行った。お、離れてる。やるな。レッドグリフに惑わされた。あ、いける。ゾンビ、お前やれるか。え、これは触手ポジ、はい、これ触手だね。あ、次はどっちでもいいや。これ触手だな。四つ壁は触手だね。強滅って か慣れる、慣れないな、この感度。あー、待って、俺のゾンビがいじめられてる、許せなくない。俺のゾンビがいじめられてる。いや、これはこっち行こっかな。負傷してるからこっち狙います。で、ここは触手当てても逃げ道がないから、触手で行ってすると次のチェイス楽になるから、強ポジ行かれてもおしまいです。やっぱいかに使い分けるかだよな。いかに。で、共鳴の位置がちょっとやだな。で、あっちの発電機つけられそうだけど、ここはクロちゃん行きたいね。スマチャックやめて。やばい、見失いそう。危ねえ。
このマップスマチャクで距離離されると見失いそうになっちゃうな。これ殴れるね。殴れるときは殴ります。へい。ここでね触手使っちゃうとね3パンでダウン取るの遅れちゃうから、まあ、今のところは殴りで、ここはね板だけ壊す。はい、板だけ壊す。お、やるな。でも終わりだね。板だけ壊すことも大事です。触手あえて当てずにね、その方がチェイス早く終わっちゃう時もあります。なんかいろんなとこが微妙に回ってるね。いろんなところが微妙に。いいぞ。オフレコだ。え、オフレコだけど行こうかな。感染したし。ああ、最悪。始まった DVD。 うわー、始まったー。オフレコだ。やるな。え、嘘。ウェイ。ネメシスを S ランクにする教官、あれじゃない、やっぱダメージ、じゃあの感染ブーストをなくす一番手っ取り早いかも。やばい、これ通電するかもな。あのじいちゃん、あのクソじあのクソじじい、何釣り目だっけ。え、ちょっと釣り数覚えてないよ。これ誰、誰を何回釣った？なんかクソジジイ言ってもいいけどな。来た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 。ほら。いや、オフレコだからな。保持しよっか。で、共鳴釣れないよね、これ。よし、これでラストが3人か。え、この人が、え、この人あれじゃない？え、そんな、行かないよ、あのクソジジイ。そんなとこまで行くなら行きたくないんだけど。ナイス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 。こっちから行ってみるか。こんまちどうも、仕事帰り、電車で見てありがとう。はい、こんにちは。でかくないこれ。よい。そうだよね、なんかサバ目線釣られてる場所から左にネメシス行ったらそっちから来るとは思わないよね。あ、こういう心理戦も大事だ。で、いや、まあクソジジイのとこ蹴るか。蹴る時間ないわ。こういう時も殴ります。ムチは外したらでかいからな。で、こっち側におびき寄せて、ここでイタチを入れて追いかける。ロケランないの正直意味わからん。ロケランあったら強すぎるからな。まあ、なんかせめてメメントでロケラン使ってほしかったね。
ちょっと遠いかもね。ちょっと遠いかも。このステージ固有側を必要ありますか。まあ生成次第じゃない。だから今回ちょっと固有側に寄ってるから全然固有を終えたけど、あっち側に固まってる時はね、確かに追うメリットはあんまりないかも。え、これ行ってもいい？ジジイ。しなやかか。しなやかで距離離すけで、こっち側ジレないから、あれだけど、追いかけ。俺ストライクあったら、もう、ありがとうございました。強っ。OK な。ありかも、でも。ロケットランチャーで、修理が完了した発電機を一度だけゼロにすることができる。ここにはいない、働け。一度だけ修理が完了した発電機をゼロにすることができる。ロケットランチャーの効果。それぐらいの破壊力欲しいよね、ネメシス。お、いるやん。いるやん。出た！スマチャククロちゃん。なにやるな。オフザレコードクロちゃん。で、ここは触手当てる。まあ、これはおまけなんでね。おまけ触手。あ、後ろ見てるけど、無知しないから意味ない。無知よけに全振りしたね、クロちゃんだったな。届かないよね。なあ、やるな。あ、これ届く。よし。メミ強いでしょ。使いたくなった。でも使うと負けるよ、弱いから。矛盾してる。あ、強いけど弱いんだよな、この人。そう、強いけど弱い。いや、でもこれは分かってくれると思う。強いけど弱いの意味分かってくれると思う。強いんだよな。でも弱いんだよな。マイケルみたい。レベル5まで上げられてロケラマンパンション系でいいや。いや、レベル5。まあ、アドオンであったらおもろいよね。なんか基本能力だとあれだけど、マイケルみたいに、アドオンでね、レベル、4解放みたいなアドオンがあればいいけど、やっぱレイス、まあレイスは安定だよね。正直サバイバー4人野良の時のレイスはサバ側は多分勝てないね。野良4人。え、これいるよね。なんで手挙げてんだお前。見といてよ。あ、いた。いたわ。いたわ。よーし。やるやん、ゾンビ。まあなんか感染してる時のチェイスは強いね。
すごくない？オポチュニティの採用率やばいね。